また雨が降ってきたんですけども、とりあえずここなんか変わってるので、少しだけ、まあ、変わってるっていうか、まああるだけですね。相変わらずでも可愛い、いろんなビューがあるもんで、もうドアとか本当におもちゃですね。おもちゃの家に私は歩いてるような、この広いドアが固まってる、なぜか固まってるんですよね。このなんていうんですか、アルザスってな、かわいいのも、ね、ありますね。たくさんのコウノトリも、すごい、もう雨がいっぱい降ってきたんでございますけれども、やはりなんていうんですか、は素敵ですね。こんな なんかトランプみたいなドアです。これさっき、どこやってたの、なんかさっきアンティークの部屋あるって、これは何屋さん、ビール屋さん、うわすごいですね、皆さんかわいいものがいっぱいありますね。ちょっと今この辺は工事中みたいで、あ、これ自転車？古い自転車が、ちょっと目いっぱい下がって、下がってもこれなんですかね。なかなか。コストあれ、うん、あ、昔の台所のおもちゃか、これはかわいい、川が流れてて、またトランプみたいなドアがあって、下が川になってて、何ですかね、これ、建物がすごい高くて、こっちは、なんか、本当に。これ歴史ある見物が今なんか工事中なので、すごいです、なんかちょっと垣間見えますけど、古いですね相当に、もう残念ですけれども、これは今回は見れないということで、これも古い、これがね、コルマーの、
なんかね、こういう小道がね、あるとちょっとね、気になっちゃいますよね。これ、うわ、すごいですよ。なんかこんな、あ、残念、なんか鳩のなんかで汚くなってるけども、なんかすごい昔は可愛かった階段が、残念だな。特製でタヌー歪んでる、いつも。これ昔の様子みたいなんですけど、川で洗濯、皆さんしてらっしゃる姿が、あ、残念ですね、汚いですけど、昔は可愛かったんだろうなっていう。なんでこれドアみたいなのが浮いてます。すごいですね。1685年って、いや、完全に生まれてないですけどね。うわ、まあ、あのところにこんなかわいい中世のドアがありました。みんな窓際になんか危ないような、こんな植物を置くのはなんか流行みたいで、これかわいいな、これ、これかわいい、すごい。このレストランもかわいいな。これもね、相変わらず鱗の瓦とコロンバージュ、そして歪んだ窓、黄色いお家ですね。こちらはクリーム、あー、でもこの木のところも少し掘ってあります。こちらはこのアーチがまた味がありますね。アンシアンドワンヌ、プラスティアンシアンドワンヌ、はい、いやー、千、あ、読めないな、何年なのか分かんないけど、とりあえずすごい可愛いよ。可愛いよ。この古いドア、この大木、すごいな。やっぱり石でできているものは永遠に、なんか永遠にっていうか長く残るんですよね。もう何世紀にもわたって、それがなんか味があってすごい。富士の花は結構いろんなところで見かけますね。ここのある雑誌の、この新しいアートギャラリーみたいですね。ここに何でもない、ここから屋根裏部屋みたいなのが見えまして、アートギャラリー、盆栽ですかね、うん、ここに行ってもいいのかな、ここ何
またトランプみたいな文字が紫色に塗られてますけど、さっきとは別のところ、いやちょっとまあ正午に、いやすごい素敵なお宅、こんな素敵なお宅、階段ですね、斜めになってます。ということで、あ、ではでは、ということで、また失礼いたします。